どうも TQQ です。アナに強化が来ましたね。調整の内容としては、前回がスリープダーツ15秒から14秒になって、今回がメイン攻撃と回復70から75、バイオティックグレネードは効果時間が3秒から4秒になってて、かなり強化が入ってます。ただ現環境のサポートはキツネ走りと無敵の鈴のキリコ、スピブとサウンドバリアのルシオと2人とも機動力があって倒されにくいのが魅力的です。アプデ後も相変わらず強い感じはします。アナがここに並べるかっていうと何とも言えないところかなと、まあ、ただ相変わらずホグには強い感じがあります。構成によってはアナもありなんかなと。ということで今回は強化されたアナを使っていきます。よかったら見ていってください。いけー、あ、まずい、終わった。うん、どこ行った。おお、釣るね。阻害は入らん、いつも通り。いつも通り阻害は入らないのよ。あえて訴状になってるわ。惜しいね。あー、ちょっと待って、これ75ダメじゃなかった。いや気持ちいい。いやこれ攻撃しちゃうわ。なんかダメージ量が、あー寝かす。嘘ついた、俺嘘つきました。当たらんもんやな。追放。はい、すいません、死んでおります。撃っちゃうね。ほほー、いやいいよ、ダメージが出るよ。なんか出したくなる。Another one。おほ、完璧や俺のエイム。あー、スリープダーツ鈴投げ合い、ありがとうございます。ほんまに強すぎやろ。ビビったわマジで今。おお、ナイス。何、誰につけよう。
お、大丈夫？アナケルリー、鈴使い終わってからあれなんかな、ソラ入れた方がいいよね。ソラ、ソラそうやねんけど。時間短くなってるかも、マジで。うわ、うますぎこの人。あ、やべ、やった。くそくそ微妙な何のくらった。はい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 、攻撃しすぎ説ってか、あとナノブのタイミング悪かった。よく見てくれてたホグ、最高や。ホグ寝かしたもん勝ちじゃない。鈴使わしてソガ入れて、鈴使ったよな。もう、あらー、トレーサーにつけたかった。あー最悪や、ごめん。やば、まずい。頑張れ、俺にもスライドがあれば届け俺の瓶。ナイス。ドンワイドンワイドンワイ。こっちからのアングルの方がいいね。はい、こっちの方が強い。からのこうよ。あ、分かれた方が強いな、やっぱ。傷に染みるぞ。鈴使った。待って、強すぎこの、あれ、いやマジで強い、ホグが。ナイス、ギリギリや、マジでギリギリや。ルシオの方が強いわ、言ってもだ。ルシオの方が強ない、そんなことない。あー、でもホグミラーやったら穴割りやけど、ホグじゃなかったらルシオの方が良くない、そんなことないんかな。ということで今回の動画はここまでです。この動画良かったと思いましたら高評価、チャンネル登録よろしくお願いいたします。それじゃあ次の動画でお会いしましょう。じゃあね。